い、では今日はストレッチ体操をしたいと思います。家庭でもできる簡単ストレッチ、上半身肩こり予防。右手を後ろに伸ばして1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。では前に10回、引っ張り上げて、そのまま脇から、こちらでも。